この奥が、松岡文庫ですね。鈴木大拙先生の、次の住処といいますか、晩年に研究されたここが義保。自ら歩む、松岡文庫ですね、ここがね。杉大拙先生の本は、じゃ下も読んで食べたいですね。そしてここにイチョウがありますね。このイチョウはいいわ。相当大木で、今はほぼね、イチョウの紅葉がいいと言ってもいいからですね。素敵だな、これいいね。この紅葉抜群だね、これ。この紅葉が調子ねえな。ああ、この中いいね。ここ一番いいや。おお、ここ。はい、今度は午前中に来ますよ。午前中に来ないとダメだ。午前中に来て